皆さんごきげんよう、上川薫です。今回取り上げる話題はウクライナ情勢のニュースを取り扱っていきます。まず最初に取り上げるニュースは、北朝鮮軍の兵士がウクライナ軍の捕虜となりました。これまで幾度となく北朝鮮軍の兵士たちは戦場に出てきましたが、その多くが命を失うか、負傷して後方に下がるかといった形で、生きた状態で捕虜になることはありませんでした。今回、通訳を介してどのような証言をしているか、そのあたりの報道を見ておきましょう。また、後半においては、戦場でもはや必須となった兵器、ドローンについて、現状の確認と自衛隊の動きについてもご紹介していきます。ウクライナのゼレンスキー大統領は、ロシア南西部クルスク州で北朝鮮兵2人を捕虜にしたと X に投稿した。ロシアへ派遣された北朝鮮兵が捕虜となって生存が確認されたのは初めて。2人は負傷しており、ウクライナの首都キーウに移送されて治療を受けているという。ゼレンスキー氏は、ロシア軍や北朝鮮軍は通常、ウクライナへの侵攻に北朝鮮が関与している証拠を消そうと、負傷者を処刑するため、捕虜にすることは簡単ではなかったと綴った。さらに、世界に何が起きているのか真実を伝えるため、ウクライナ保安庁に記者の捕虜への接触を許可するよう指示したとも述べた。ウクライナ保安庁によると、2人を確保したのは9日で、2人のうち1人はロシア南部のトゥバ共和国の身分証明書を所持。2005年生まれで、2021年に北朝鮮軍に入隊し、ライフル兵の任務についており、戦争ではなく、訓練に行くつもりだったと語ったという。いずれの兵士も、英語もロシア語もウクライナ語も話せず、朝鮮語の通訳を介してやり取りしているという。ウクライナの外相は、傭兵ではなく、正規の北朝鮮軍がヨーロッパの国に対する侵略戦争に従事したと SNS に投稿した。ヨーロッパとインド太平洋地域の安全保障は直接関係しているとして、ロシア、北朝鮮に対する最大限の圧力をかけるよう訴えた。これに関連しての記事で、脱北して韓国で暮らす元北朝鮮兵士によれば、北朝鮮は兵士らに捕虜になれば、反動分子になると教え、自殺を強要しているという。しかし、若い世代の兵士がこの命令にどこまで従うかはわからない。元兵士によれば、北朝鮮軍は体内教育で、これは唯一指導体制に背く反動分子であり、反逆を意味すると教えていた。情報漏洩を警戒し、捕虜になりそうな場合は自殺するよう促していた。実例としては、1996年9月に北朝鮮潜水艦が韓国カンヌンの海岸に座礁した際には、乗組員11人が集団自殺している。この元兵士は、同僚の兵が身動きできなくなったら、敵の手に渡らないよう殺害する。自分がそうなっても、同僚は自分を殺すと語る。抵抗できずに捕虜になっても自殺を試みるだろうとも話す。その代わり、北朝鮮軍は兵士は戦死すれば共和国英雄になると教えている。北朝鮮では肉体的生命と政治的生命があると教育されているといい、戦死すれば肉体的生命は滅ぶが政治的生命は永遠に残るとも教えられているという。過去、戦死者の家族には戦死証を発給し、配給などで優遇措置を取った。しかし、2023年5月に脱北したキム・イルヒョク氏によると、戦死者の遺族に対する優遇措置について、現在では昇進するための身分が良くなるだけで、物理的な配給はそれほど増えない。労働党に入党しやすくはなるが、党員は党費を支払うほか、集会や放置作業などに積極的に参加しなければならないので嫌がる人も多いと語る。北朝鮮はウクライナへの兵士派遣を公式に認めていないが、北朝鮮兵士がウクライナ軍との戦闘で死亡した場合、北朝鮮当局は訓練中の事故死などとして戦死と同じ扱いにするのではないかと脱北者らは見ている。こちらが X でのゼレンスキー大統領の投稿。捕虜になった人物の写真なども掲載しています。また、記事の中で出てきたように、身分証明書としてロシア連邦の共和国の記載がされているものを保持していたということです。ただし、この身分証明書については、実在の人物のデータをある程度参考にしたものにちょっと改ざんしているだけといったような内容で、北朝鮮兵士たちがあたかもロシア人であるかのように装うための偽造されたものであるというような指摘がされています。北朝鮮軍の兵士たちは私たちと全く違う状況にあります。まず第一に、北朝鮮にいるときは誰であってもそうですが、一般庶民は海外の情報を自由に見聞きすることができません。日本人であれば、どこかの国の情報を得ようと思えばインターネットを通じて現地の映像や写真、文献
見などをどんどんと検索することができるわけですが、北朝鮮の人たちがそのようなことをすると、それを理由として銃殺されることがあります。例えばその実例としては、韓国のドラマを北朝鮮の人たちが見ていることが分かった場合において、それが敵性国家の情報を得たといったようなところから公開処刑されてしまうこともあるわけです。そのような状態の北朝鮮ですから、ロシアへと派兵されたことについて言っても、さあこれからウクライナ軍と戦うぞといったことを知らされているのは、あくまでも上級幹部たちだけで、一般の兵士たちは友好国であるロシア軍との共同訓練を行い、仲を深めましょう的な、いわゆる親睦会的な意味も含めて、命の危険は感じていなかったかもしれません。しかし、このような一般兵士に対する扱いというのは、ロシアについても同様のことが言えるでしょう。2022年2月、ロシア軍によるウクライナ侵攻、その前夜においても、ロシア軍の一般兵士たちは、あくまでも本格的な演習を行うために、部隊が集結せよといったような形で実際に侵略するといったことを多くの兵士たちは全く知りませんでした。このことは後々ウクライナ領内に入っての戦闘で捕虜になったロシア兵たちが証言しています。情報の漏洩といったものが大々的に行われるても困るので、一般兵に対する情報の開示といったものは非常に制限されるものです。北朝鮮軍の兵士たちの場合であれば、何も知らないままに戦場に投入した方が良いと軍の幹部たちは思ったことでしょう。このような兵士たちですから、重要な情報を何か知っているといったこともないでしょう。訓練のつもりでロシアへやってきていた北朝鮮兵たち、実際にはクルスク州にやってきてウクライナ軍と戦うことになり、多くの兵士たちが死傷しています。ゼレンスキー大統領の言葉によれば、クルスク州にいる北朝鮮兵全体としては 1.1 から 1.2 万人、そのうち4000人程度がすでに死傷しているだろうと話しています。ただ、このような非常に多くの死傷者を出している北朝鮮軍ですが、攻撃を指導しているロシアとしては、むしろうまくいっていると評価しているかもしれません。先週ウクライナ軍がクルスク州における戦いで反撃を行いました。それによってある程度戦線を押し戻すことができたのですが、その後の戦いでは再びロシア軍が攻勢を強め、ウクライナ軍の制圧地域が縮小しています。戦争研究所の発表している戦況マップに少し矢印を加えておきました。ウクライナ軍が反撃した方向性はやや北寄りで、それに対してロシア軍は根元を締め上げるように東西からの攻撃を加えています。戦場には多くの兵士たちの遺体があるわけですが、プーチン大統領のレベルではおそらく兵士たちの命の行方については関心がなく、こうした戦況マップでの制圧地域の推移こそ彼の関心事でしょう。さて、同じく先日お伝えしたウクライナ軍の遠距離ドローンによる攻撃、続報が入っています。国境から640キロ離れたサラトフ州エンゲリス空軍基地向けの石油貯蔵施設、空軍基地には戦略爆撃機が配備されており、航空用燃料が大量に必要です。攻撃を受けた石油貯蔵タンクは4日経った現在でもなおまだ燃え続けているそうです。12万立方メートルのタンク3機が火災により完全に破壊され、さらに6機が深刻な被害を受けた。軍用飛行場の燃料約80万トンを貯蔵していたタンク施設は現在使用不能となっています。戦略爆撃機は他の基地へと配置換えをしているでしょうが、少なくともこの空軍基地における燃料タンクはもはや台無しになったと言えるでしょう。このような鎮火ができない理由としては、化学消火剤が足りなくなっているといったことが問題になっているようです。ウクライナ軍は各地に対する攻撃を行っていて、石油備蓄タンクの火災も発生しました。それに伴って集められた消防車などが大量に化学消火剤を使って、それらの補充が間に合っていない可能性が指摘されています。そのため、現在炎上中の石油タンクについては、すべてが燃え尽きるのを待つしかないかもしれないとのことです。そして、石油タンクを炎上させたのは大型の突撃ドローンなわけですが、ドローンにも大型、中型、小型、様々なタイプがあります。今、ロシアとウクライナとの間における激しい戦闘、その前線には常にドローンが飛び交っています。こうした状況を受け、自衛隊の戦力整備にも影響が出ています。産経新聞の記事で、自爆ドローン310機導入へ、令和8年度に陸自、イスラエル製など候補。防衛省が令和7年度予算案で示した無人機
ドローンに関する主な支出。小型攻撃用ドローンの取得に32億円。洋上監視能力強化に向けた大型ドローンの取得415億円。艦載型ドローンの取得40億円。輸送用ドローンの調査実証12億円。防衛省が侵攻してきた敵の車両や舟艇を撃破する小型攻撃用無人機ドローンを令和8年度に約310機導入する方針を固めたことが分かった。爆弾を搭載して体当たりする自爆型となり、自衛隊が保有するのは初めて。ロシアによるウクライナ侵略で両軍がドローンを多用している戦況などを踏まえ、配備が必要だと判断した。すでにイスラエル製、オーストラリア製、スペイン製のドローンで運用試験を行った。今後、一般競争入札で機種を決める。陸上自衛隊の普通科部隊に配備し、南西諸島などでの対処力を高める狙いがある。陸自は既存の戦闘偵察ヘリコプターをドローンに置き換える方針だ。ドローンの導入は安保3文書で掲げた無人アセット装備品防衛能力の一環。同省は令和5年度から5年間で約1兆円をドローン配備などに投じる。少子化や中途退職者の増加で隊員不足に悩まされる自衛隊にとって隊員を危険にさらさないドローンは切り札と言える存在だ。従来の兵器に比べて短期間で安価に取得可能。大量運用が可能。要員要請が容易などメリットもある。陸自は段階的にドローンによる攻撃能力を高めていく計画だ。将来的には車両で運搬する大型の攻撃用ドローンの保有も視野に入れる。ドローンについてはこれまで何度となくこのチャンネルでも取り扱ってきました。戦場ではドローンによる攻撃が各地で行われ、もはや日常の光景です。軍用車両類すべて、そして兵士たちに対してもドローンは突っ込んでいきます。もちろんこうした攻撃任務だけではなく、上空に長い間対空、そして監視するといったことも行い、様々な用途で用いられています。ただ、それらドローンの活用は両軍へ行われており、対空しているドローンに対して同じくドローンを潰すためのドローンといった戦いも熾烈に行われています。こちらの映像はロシア軍の対空しているドローンに対してウクライナ軍のドローンが突っ込んで破壊しているところです。映像は途中で切れているのはこの後爆発しているためです。そしてここ最近では突っ込むだけではなく繰り返し使えるようにと散弾銃2丁を搭載したものも映像が公開されています。ドローンといっても使い捨てにするものもあれば、なるべく長く使おうという試みもなされています。こうしたドローンの発達は非常に開発競争が熾烈で、日々進化していると言っても間違いないでしょう。自衛隊にも小型ドローンの導入が決まったことは私は前進だと思います。ただし、問題点も非常にたくさんあります。例えば、今回導入されるであろう小型ドローンはおそらくは射程距離が10キロから20キロ圏内のいわゆる使い捨ての突撃型のドローンでしょう。これらのドローンは一番多く使用されているもので、ウクライナの戦場でも毎日飛び交っているものです。しかし、自衛隊が採用するであろう機種は、ウクライナのものではなく、イスラエル製、オーストラリア製、スペイン製の中から選ばれるそうで、私はこの点についてはちょっと疑問に思っています。というのも、実際に戦闘が行われているウクライナのものに比べると、性能は良いかもしれませんが、実際に戦場では役に立たない可能性もあるからです。というのも、ウクライナは欧米各国からのドローンの支援も受けました。特に初期においては、他の国から様々なドローンがやってきて実際に戦場で試したといったことも当然行われたわけです。受け取ったものは全て活用したいのですから当然でしょう。しかし、その中で優劣かなり分かれたと言われています。それというのも、ロシア軍の方もドローンで攻撃されるのが分かっているので、それに対応するために、電波妨害のための機器を持ち込み、飛んできたドローンが途中で墜落するようなことを仕掛けたわけです。それに伴って、ゲリラ相手への攻撃だったら非常に有効であった小型ドローン、特にアメリカ製のものが電波妨害に遭い操作不能となって全く役に立たなかったという例も2022年の段階では多発しました。その後、欧米各国はウクライナに対するドローン支援の連合を組み、ウクライナとの情報共有を行い、ロシア軍の妨害電波対策などについてもある程度の情報共有したとされています。この枠組みの中という意味では、オーストラリアとスペインは該当するかもしれませんが、イスラエル製のものについては、ロシア軍の情報について反映されていないかもしれません。また、
回りくどくこのようにウクライナ以外の国を選定するよりも、ウクライナとの情報共有を行って日本で作るといった手もちょっと考えられないのかと思ってしまいます。特にウクライナにおいては、欧米各国と違ってドローン1機あたりの費用を安くしなければならないという問題があります。性能がとっても良いものを作ろうと思って頑張るよりも、ウクライナにおいては今すぐ役に立つものをそれも安く作らなければならないという切実な思いがあり、その要求に見合ったものが実際に戦場で使われているわけです。この切迫感を受けて実際に使用されているものをなるべく手に入れるといったことが、私は自衛隊にとっては大事だと思います。ちなみに、ウクライナの戦場で使われている小型ドローンについては、現在のところ生産体制は月あたり10万機だと言われています。つまり、本当に日々、ありとあらゆる戦線において日常的に小型ドローンが使われており、大量生産、大量消費されているわけです。年間目標は120万機。そのような生産と攻撃に使用することを想定しているウクライナと、ようやく310機だけ導入する自衛隊では、どうしても切迫感といったものに大きな差があります。ウクライナとの情報共有を行うためには当然軍事支援なども視野に入れるべきなのですが、どうもそのあたりがいまいち危機感が足りないなと私は思ってしまいます。ただ、何でもかんでもうまくいかないと言われればその通りなので、少しは褒めておかなければならない点もあります。例えばここ最近自衛隊にようやく予算がたくさんつくようになり、いろいろなところで改善が図られています。例えばそれは弾薬庫の増設であったり、自衛隊の司令部を地下に移設するなどです。米ソの冷戦の時においては、核戦争といったことも想定されていた時代も非常に長くあったように思います。ところが日本においては、自衛隊の司令部が地上施設でそのまま作られており、核兵器の攻撃には全く耐えることもできないといったような状態でした。それが予算がないためなのか、それとも危機感が足りなかったからなのかについて、どっちもなのかもしれませんが、少なくとも攻撃を受ける前提で地下に司令部を移すといった考え方は、私は安全保障上は必要な措置だと思っています。そしてそのような必要な措置が必要だという時代へと今、私たちは一歩一歩近づいているといったことは理解しておく必要があるでしょう。プーチン大統領がウクライナを侵略し、領土を併合しようとしている。そして中国の習近平国家主席は台湾の制圧は中国共産党にとっての果たさなければならない義務的な事業であるかのように話し、大国による勢力圏拡大といったものはもはや公言しても誰も止められないような時代へと入っているわけです。というわけで今回の動画はここまで。最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録していない方はぜひともこの機会にチャンネル登録よろしくお願いします。それでは次の動画でまたお目にかかりましょう。またね。